どうもこんにちは。日本研究所の西岡由紀です。今日はですね、これからソムリエ試験3次試験に、受けに行く前の時間を使ってですね、撮影してるんですけども、今日は多分この動画があってのは11月30日だと思います。つまり11月29、要はこの動画がアップされる前日に僕はソムリエ試験を受けに行くっていうこの状況ですね。で、このタイミングでちょっと皆さんにお伝えしておきたいなということが一つありまして、動画を回させていただいております。っていうのはですね、ちょっと新たな挑戦というか試みというか、12月はですね、すべて、毎日投稿しようかなと思ってます。で、まあ、そうなるに至った、まあ、一つのきっかけが、まあ、もともと毎日投稿をやっていたんですけども、なかなかその時は、質とかですね、その品質とのバランス、なかなか取ることが難しかったんですけれども、なんかいろいろこう動画をやっていく中で、短い動画でこういう動画も再生されるんだなっていういろんなちょっと実験ができたので、この1年間ぐらいで、で先日、マンズワインさん、キッコーマンがやられてるワイナリーのマンズワインさんのところにお邪魔した時にですね、まあ、畑の様子とか撮ったりとか、あとはその後にテイスティングでですね、7種類のワインを飲み比べながら、ペチャペチャ喋りながら、もうスマホボンって置いて、もう気にせず、撮るっていう撮影をしてたんですけど、その撮影の時に、まあ、この7種飲み比べの本編としては、ちょっと脱線してるけど、旨味はまだ残ってるぞっていう、その要はカットの部分を抽出したら結構な数の動画になったんですよ。なので、だったら、本編とは別に、細切れ動画をいっぱい出そうかなということで、ちなみにその7種の見比べの場にですね、いつも出てもらってる宮坂かなさんとマンズワインの島田さんと僕3人がいたんですけども、本編の7種の見比べの方は宮坂かなちゃんの方のチャンネルの方で流してもらいつつですね、僕の方はそこかいつまんだやつを、まあなんとなくタイトル、この話をしてますみたいなタイトルをつけて、出そうかなっていうふうに思ってます。で、それと併用して、まあ今いろいろプロジェクト動いているので、例えばブックロードさんで作ってる僕のロゼワイン作りだったりとか、あとはまあ11月の新酒の時期にですね、ワイナリーを何個か回させてもらったんで、そこの動画も多少は出るかなと思うんですけども、まあそういうところでですね、なんとか12月は31投稿完結させようかなと、そういうことを考えてます。で、まあその中でね、また、いろいろこう自分の中での実験もありつつ、まあ新年、年明けた時に自分の YouTube の方向性が見えてくるかなっていうためのですね、ちょっと、そういう実験も兼ねつつ、まあ多分見やすい動画がいっぱい増えてくるかなとも思っているので、その辺もちょっと楽しみにしていただけたらなと思います。で、皆さんやっぱ平日仕事されている方が多いと思いますし、土日お休みの方が多いと思うので、一応ですね、これも一つの、まあ実験の一つだったりするんですけど、平日は短い目の動画を出します。まあ5分以内ですね。おそらく2分、3分の動画が多くなると思うんですけど、まあ大体5分以内ぐらいの動画。で、土日はですね、逆に10分とか、それぐらいの規模の動画を流していこうかなというふうな形で思ってますので、その辺もね、今はね、平日だから、短めの動画上がってるかなみたいな感じで、チャンネルの方にね、遊びに来ていただけたら嬉しいなと思います。あと、チャンネル登録をした後にですね、チャンネル登録の、まあちょっと、スマホだったり、パソコンだったりで見方違うかもしれないんですけど、横にベルマークがあったりするんですよ。ベル。鈴ですね。そのマークを押すと通知がダイレクトに更新されたりとか、今後ライブ配信とかしたりとかした時に通知が行くようになると思いますので、そちらの方もね、ぜひ押していただいて、毎日投稿なので、もし見逃したくないよって思ってくださる方がいたら、ぜひベルを押していただいて、でチャンネル登録まただよって方はぜひ押していただいて、年内にね700人行きたいなと思ってます。まあ本当は1000人行きたかったんですけど、まあ、このタイミングで1000人目指すって言ってもあんまり現実にないので、あと1ヶ月で、700行ったら嬉しいなと思います。でね、春ぐらいにはね1000人行けたら一番いいのかなと。で、1000人のタイミングで発表したいプロジェクトもありますし、そのプロジェクトは僕は結構ワクワクして準備してるんですけども、やっと今日ね、ソムリエ試験
から解放されるので本当にここからは自分の店とそのプロジェクトの2枚看板でなるべく集中してやっていきたいなと思ってますので、そちらの方も楽しみにしていただけたらなと思います。というわけで今日はちょっとバーッと喋っちゃいましたけど、というわけでですね、毎日投稿させていただきますという話ですね。でそこにはやっぱりいろんな実験も含みながら、自分が YouTube をやる人間として、気づきだったりとか学びがある1ヶ月になるといいなというふうに期待しながら、皆さんをね、楽しんでいただけるような1ヶ月になればなという形で今年を締めくくりたいなと思ってますので、そちらの方もねぜひ31投稿全部見ていただきたいなと思います。ちょっとねプレゼント企画と年始に考えてまして、きっとねそのクイズがその31動画がどっかから出てくると思うので、その辺もねプレゼント欲しいなって方はぜひ全部チェックしてください。じゃあソムリエ試験頑張ってきます。